はい、皆さんこんにちは。というわけですね、今週はもうね、エアマックスデーですよ。ね。というわけなんですけれども、私全く今年のエアマックスデー全くもって熱が入っておりません。はい。なんか新宿でね、すごい派手な広告やってみたり、すごい、インスタとか見ててもめちゃくちゃ広告入るんですけど、なんていうのかな、盛り上げられても、で、俺たちは何を買ったらいいの状態ですよ、ね。はい。26日出たあのエアマックスも、そもそもウィメンズで29までしかないんで、僕のサイズがないんですよ。だからそもそも、まあ、あれ、モデル自体僕も全然ピンときてないんですけど、そもそもサイズねえから買えねえし、みたいな。うん、まあ今年はすごくトーンダウンしちゃったなっていう感じがあったんで、まあ来年に期待しましょうっていう感じなんですけども、まあね、もう皆さんも、このね、ボックス映ってる時点で何を紹介するかわかると思うんですけど、今年は3月26日はこれの日でした。はい。アディダスの日でございましたね。はい。まあね、もう、ボックス見ていきましょう。はい。このブルーのね、まあいつもの、ノーマルのアディダスオリジナルスのボックスですね。まあ、今回特にボックスにスペシャル感はないんですけど、モデルが超超スペシャルです。はい。アディマティック。ですね。マイサイズでゲットしました。いやーもう、ほんとめちゃめちゃ嬉しいですね。もうこれの復刻をどれだけ待っていたかっていう感じの一足でございます。早速物見ていきましょう。ダーン。そして、ダーンと、はい。アディマティックのブラックホワイトですね。いや、ほんとね。まあ、実際、僕のこのインスタとかツイッターとか見てた方だったらご存知だと思うんですけど、僕も緑一択で狙ってたんですよ。で、まあ今日、アディダスの、新宿のアディダスの方に行きまして、店頭抽選で、こちらは、無事ゲットできたんですけど、まあ実はですね、もう最初にもうネタバラシしちゃいますけど、緑も変えてます。はい。緑の方は、友人の、まあ、今回結構な競争率だと思ったんで、僕あんまりご支援とか頼まないんですけど、今回ばっかりはどうしてもと思ったんで、友人に支援を頼んでおきましたところですね、オンラインの方で当ててくれたんですね。だったんで、店頭では、誰かのこう支援しようかなと思ったんですけど、その現地にいた、知り合いとかのね、だったんですけど、みんな結構無事に買えてたんですよ。新宿のやつかなり数多かったんで、並んでた人はみんな買えるぐらいの数ありましたね。300だか400人ぐらいか、並んでたみたいなんですけど、全員買えるぐらいの数あって、かつ、なんなら今、まだ一般で、残ってるみたいです。サイズはちょっとわかんないんですけど、はい。みたいなんで、まあかなり余裕で買えたんで、支援も僕自身はすることなく、こちらの、ブラックのみを買ってきました。なので、グリーンは追ってレビューさせていただこうと思うんですけど、もうね、この熱が冷めないうちにもうこのブラックはレビューしようということで。いや、マジでかっこいいっすね。ぶっちゃけ緑一択だったんで、緑が変えたらもういいかなと思ったんですけど、せっかく並んだし、番号も結構良かったんで、これ実物見ようと思って、お店入って、ブラックの実物見たら、もうこれ買おうと。買っちゃおうと思いまして。はい。もうね、ブラックも買ったんですけどね、マジでかっこいいっすね。いや、ディマティックだ。嬉しい。というわけで、はい。早速全体見ていきましょう。はい。つま先から見ていくと、こんな感じですね。つま先ね、このソールの、まあ、ちょっとアッパーよりもまずこのソールのね、やっぱこのギザギザ。これがアディマティックのね、特徴ですよね。これが目立つ。この、まあ、ラバーのトーキャップっていう感じになってます。やっぱスケシューなんでね、このつま先のところを守るために、このラバーのトーキャップと、あとこのスエードのね、素材がこう、二重に重なってます。この補給パーツですね。ぽく、こう、同じ同素材のスエードがこう二重に重なってます。ブラックのスエードで、こう、撫でてもそんなに色が変わらない感じの、素材感になってますね。こんな感じですね。で、サイドの3ストライプ。この3ストライプがこのシューレースホールも兼ねている。こういう仕様になっててね。またこのデザインがいいっすよね。うん、アディマティックらしいというか。まあ、この年代のアディダスのスケートボーディングのシューズらしいデザインになってますね。で、この3ストライプが、ホワイトと書いてあるんですけど、まあ、グレーですね。薄いグレー、ライトボーンって感じの。グレーのスエード素材が使われてます。で、この補強パーツがこうスーッとかかとにかけてかかっていて、ヒール周りも、同じくスエード。ちょっと毛足がもっと短くなって、ここ、どうなんだろうな。これ、商品タグ見ると、天然比較と、合成比較って書いてあるんで、もしかしたらこの辺は合成比較なのかなと思います。ちょっと、定かではないんですけどね。うん、触り心地がちょっと違う。こんな感じになってます。で、ミッドソールのデザインがこんな感じで、まあ、このギザギザの、ラバーパーツと、この並々のソール。で、ここに、3ドットが
の、穴が開いてますね。これも結構デザインのポイントになってますよね。で、アウトソールはガムソールになってます。こんな感じですね。で、内側見てみるとこんな感じですね。まあまあ、左右ほぼほぼ対称のモデルなんで、特にこう変わったところはないですね。アディダスとかロゴも入ってないです。はい。で、上から見ていくとこんな感じですね。うん。いいっすね。このね、スエード素材がこう何重にも重なった感じが、なんていうのかな、こう補強された感じがね、スケシューらしいなっていう感じのデザインになってますよね。で、デフォルトでついてくる紐は、ファットレス。かなり太いファットレスですね。でもただ、厚みがそんなないですね。この、ちょっとペラッとした感じのファットレスがついてきますね。まあ、やっぱなんかこの年代のこういうごつい、スケシューっていうと、こういうファットレスっていうイメージやっぱありますよね。うん。で、タンも、アッパーと同じく、スエード素材。まあ、ヒールの、ちょっとこうガリガリした感じのスエードに近いかな。って感じで、タン、トップには、アディダスのパフォーマンスのタイプのね、この3段のロゴですね。がついた、タッチが、刺繍されてます。で、ヒール見ていくとこんな感じですね。ヒールがね、またいいですよね。この丸い、丸印の、3ストライプのロゴと、あとここに刺繍でアディダスのこのパフォーマンスの3ストライプのロゴが入ってます。アトモスの小島さんのね、YouTube、見たところ、ここをね、復刻の際にここをね、トレホイールにさせてくんないかみたいな、話があったんだけど、絶対ダメだって言って、これにしたと言ってくださってね、もうほんとわかってるなぁと。小島さんわかってらっしゃると。ここトレホイールになっちゃダメですからね。やっぱ、やっぱこれ当時のパフォーマンスシューズなんで、パフォーマンスシューズならパフォーマンスのラインの、ロゴ入れてもらわないとって感じですね。ここがいいですね。めちゃくちゃかっこいいですね、バッグ。で、アウトソール見ていくと、こんな感じで、アウトソールはガムソールですね。割とこう薄めかなと思います。中のね、ブラックが結構透けて見えるんでね。こんな感じになってますね。で、真ん中に、アディダスのロゴが丸く入ってます。はい。で、ライニング見てみると、こんな感じで、かなり厚くパッドの入った、スケシューらしいディテールですね。この足首周りに特にね、かなり厚くパッドが入って、手触りはちょっと、まあ、ジャージ素材なんですけど、ちょっと粗めですかね。そう、少しザラッとした感じのジャージ素材みたいなものが使われてます。で、インソールはブラックで、ホワイトのプリントで、アディダスのロゴと、ダイ、マーク、ウィット、デン、スリー、ストライペン、ね、ですね。と、入ってます。ザ、ブランドウィズ、ザ、スリーストライプ、スリーストライプのブランドですね。日本語入ってなくてよかったなって感じですね。こんな感じです。はい、それではちょっと履いてみた感じをご覧ください。はい、履いてみると、こんな感じですね。めちゃめちゃかっこいい。やば。このね、この、なんつうのかな、このボテッとでっかいシルエットがね、もうこの太パン、かつこの軍パンで今履いてるんですけど、もうバッチバチにはまりますね。超かっけ。いや、いいな。いや、嬉しい。まさかアディマティック、憧れたね、アディマティック履けると思わなかったんで、いや、嬉しい。で、まあ、サイズ感なんですけど、まあ、見た目の通りかなり幅広です。はい。幅広で、タンは結構厚めなんですけど、ダンク SB みたいな、ギュッとした、圧迫感はないです。サイドのね、ゴムが、うん、ないからかな。うん。一部一体化っぽくなってるものの、サイドのゴムがないんでね、あんまりこう、ギュッと、した圧迫感はないです。かなりこう、ゆとり持って履けます。ただ、ちょっとこの、縦の長さがちょっと短いかなと思います。はい。若干小さめにできてるかなとは思うんですけど、まあでも、いつも通りのマイサイズで選んでいただければ問題ないかなと思います。ダンクとか、フォースランとか、まあその辺のモデルと一緒のサイジングで多分大丈夫なんじゃないかなって感じですね。うん。ね、履き心地かなりいい感じですね。結構、インソールが多分、ちゃんと当時のものとかじゃなくて、最近のものになってるからなのか、結構ね、そんなに、まあ、ふわふわってことじゃないですけど、ちょっとふかっとした柔らかな履き心地でいい感じですね。うん。いや、いいな。で、見た目の割に軽い。うん。見た目の割にそんなに重たくないですね。まあ、ダンクとかと同じぐらいかな。うん。いや、いいな。すげえかっこいい。もうなんか、これ実はこれ撮ってる時後ろにこう鏡をね、置いて、カメラの画面が見えるようにして撮ってるんですけど、鏡の方見ちゃいますね。かっこよすぎて、やば。うわぁ、ほんとね、いや、いいな。こういう軍パンにももちろんいいですけどね、デニムとかにも絶対合うし、太いデニムとかにね、ガツッと汗で履きたいですね、これ。いやー、かっけー。最高。まさかね、2022年にこれが、アディマティックが新品で履けるとは思わなかったんで、超テンション上がるな。めちゃくちゃ嬉しい。いやー、かっけー。はい、というわけで今日ご紹介したのは、アディマティックのブラックホワイトでした。もうほんとアディマティックマジで嬉しい。
あのね、このモデル、なんでおじさんたちが騒いでるかっていうとですね、まあ、割と僕のチャンネル、このほぼ僕と同世代の方が見てらっしゃると思うんで、説明は特にいらないかなっていう感じはするんですけど、説明させていただくと、90年代の後半ですね、ハイテクブームが終わって、ローテクスニーカーのブーム、まあ、ローテクって今、要はレトロランニングとか、まあ、レトロバッシュとか、その辺のが、流行ったんですね。それこそダンクとかジョーダンマンとかもその時に結構注目されてたんですけど、まあそんな中で、やっぱりナイキ以外のモデルっていうのを結構みんな探してたんですよ。いいモデルなんかねえのかと。いいモデルっていうのは要は、まあ人と被らない、カントリーだったりとか、アディダスだったらね、カントリーだったりとか、スーパースターだったりとか、スタンススミスだったりとかって、あの辺のモデルはもう、やっぱローテクの定番モデルとしてみんな結構注目してたんですよね。だったんで、そうじゃないモデルって探してる中で、どこ発信だかちょっと僕もよく定かではないんですけど、海外限定で出てたこの辺のアディマティックとか、アディダスのスケシューがね、ピックアップされたんですよ。一部でね、ごく一部で。で、雑誌でそれが、これがかっこいいって取り上げられて、で、やっぱり国内で出回ってたモデルじゃないんで、やっぱ国内の流通量も少なかったためか、ただなんかでその有名人が履いたとかっていうイメージはあんまりないんですけど、そうだったのかもちょっと僕が当時知らなかったからもしれないんですけど、でもショップのスタッフさんとかが履いててすげえかっこよかったのは覚えてるんですけど、で当時その古着ファッションだったりスケーターファッションだったりっていうのがちょっと流行ってたっていうところもあって、やっぱこのチャンキーなシルエットがすごいマッチしたんですよね、当時のブームにも。っていうのもあって一気に枯渇して、で一気になんかその神格化されたんですよ。で同時期にシュレッドっていうモデルとか、ノートンとかね、まあ、後々ロースーツって名前に変わったりとかするモデルなんですけど、その辺のモデルとかも出てたんですけど、その中でもやっぱアディマティックが、別格の扱いを受けてたんですよね。ノートンとかシュレッドとかも人気あったんですけど、アディマティックに似てるっていう、人気の出方だったっていうイメージです。うん。後継モデルとか、なんか同系モデルとか、そういう言われ方をしてたと思うんですよね。その中でもこのアディマティックってモデルが、やっぱりその、ぶっちぎりで人気があって、で、グリーンとか、あと、ま、このブラックも確かオリジナルであったんですけど、特にグリーンですかね、が人気あって、なんか買えないんですよね。売ってなくて。で、売っててもすごい高い。高いとこで多分3万ちょっとぐらいで見たかなっていう記憶がなんとなくあります。はい。なんですけど、まあ、だったんでね、高校生とかぐらいだった僕には到底買えなかったんでね、ほんと憧れてて、で、まあ、このグリーンのアディマティックがかっこいいなと思ってたので、僕、最近でもまだ履いてるモデルであるんですけど、グリーンのキャンバスを買ったりとかしてたんですよね。で、何年か前に三田さんが、10年も前じゃないかなぐらいに、三田さんがロースーツで、グリーンのアディマティック風のモデルをね、復刻したんですよね。別注で。あれもね、すげえ欲しかったんですけどね、なんかタイミング合わなくて買えなくって、買えなかったんだか買わなかったんだか忘れちゃったんですけど、ちょっと。あの時すごい細身の服を着てたから買わなかったんだっけかな。ちょっと、なんで買わなかったのか覚えてないんですけど、めちゃくちゃそれを後悔してて、欲しかったな、買えばよかったなって思ってたんですけど、まさかのね、このタイミングでね、アトモスさんが主導で、アニマティックをオリジナルのかなりね、忠実な形で復刻してくれたんで、ほんと嬉しいですね。もうマジで嬉しいですね。もうアディダスって、復刻してほしいモデルって僕あんまりないんですよね。まあ、あるっちゃあるんですけど、まあ、あとはもう、前にも動画で言ったバッドランダーとかは、まあ、めちゃくちゃ欲しいんですけど、そんな中でもやっぱアニマティック、バッドランダー、この二大巨頭なんですよ、僕の中ではね。その片方がね、こんないい形で復刻してきて、で、かつ、両方とも、ゲットできてっていうね。もう幸せです。もう本当に幸せ。嬉しい。もうこれ早く履きたいんでね、明日にも履いてやろうかと思ってるぐらいです。はい。で、グリーンは、早く友人の家に届いたらね、もう速攻取り行ってやろうと思ってます。はい。もうお金はね、準備してあるんで、速金で渡してやろうと、思っております。はい。いやー、嬉しい。最高。今ね、勝利の美酒に酔ってるわけなんですけど、もうテンション高いうちに撮ったろうと思って今ね、ハイテンションなレビューをお届けいたしました。はい。グリーンの方も、近日中にアップしますんで、そちらもぜひお楽しみにしていただければと思います。いやー、よかった。そんなわけで、そんな感じですかね、最後までご覧いただいてありがとうございました。ご意見ご感想ご質問等ございました、下のコメント欄の方までお気軽にお寄せください。というわけで今日ご紹介したのは、アディダスアディマティックのブラックホワイトのカラーでした。ではではまたお会いいたしましょう。ピース。